1番乗り場から宇治山田行き特急火の鳥が発車します。1番乗り場から西松宇治山田行き特急火の鳥が扉が閉まります。ご注意ください。近鉄をご利用いただきありがとうございます。お客様にご案内いたします。2時17分発奈良行き快速急行約5乗車の整理券の配布はすべて終了しました。なお、整理券をお持ちでないお客様はご乗車できません。あらかじめご了承願います。千花園行き各駅停車です。